きた自分では美味しくできたと思うけど、バレンタインのチョコレートをちゃんと作れたの、これが初めてなの。ねえ、味見してくれない？ちょっと自信なくて。あ、ちょっとだけだからね。多分ちゃんと美味しいし。なんで笑うのよ。いいから、もう早く受け取ってよ。美味しいといいんだけど。だってほら、やっぱり食べてもらうなら喜んでほしいもん。喜んでほしいのは師匠になんだからね。勘違いしないでよ。